動画ですけど、やっぱりですね、コロナウイルスなんですけど、コロナウイルスっていうキーワードを使ってしまうと、ちょっとね、拡散を目的にやってるように思われてもあれなんで、私はウハンウイルスと言おうかなと思いますね。ウハン、武漢って言うんだけど、中国でウハン、あるいは英語でね、ウハンウイルス。で、日本でもちょっとね、広がり始めてるのかなっていうところで、日本もまた客観的に見てると、隠蔽体質なので、で、クルーザーのニュースがバーンとなったってことは、それ以外の部分が消されるっていうかね、そういう手法とも言えなくないんですよね。だけど、とりあえず、ウハンウイルスぐらいで私はちょっと語りますので、はい、以上です。